新年明けましておめでとうございます。オリックスバファローズの宮城博也です。今年の目標は日本一です。昨年は日本シリーズまで突破しましたが負けてしまいましたので、今年はしっかり勝って日本一取りたいなと思います。昨年は1年間本当に応援ありがとうございました。今年も、チーム全体で頑張っていくので、これからも応援よろしくお願いします。新年明けましておめでとうございます。オリックスバファローズの山崎幸也です。今年の目標は日本一です。去年悔しい思いをしたので、今年は何としてもてっぺん取る気持ちで投げます。応援よろしくお願いします。新年明けましておめでとうございます。オリックスバファローズの山下俊平太です。今年の目標は勝つです。一軍で5勝できるように頑張りたいと思います。応援よろしくお願いします。新年明けましておめでとうございます。オリックスバファローズの竹安大地です。今年の目標は優勝に貢献です。今年はどこに投げるか分かりませんが、一軍の戦力になって今年も優勝できるように頑張ります。今年も応援よろしくお願いします。新年明けましておめでとうございます。オリックスバファローズの富山です。今年の目標は50試合以上登板です。あとチーム最多登板を目指して一生懸命頑張ります。応援よろしくお願いします。新年明けましておめでとうございます。オリックスバファローズの阿部翔太です。今年の目標は戦力です。しっかりと一軍の戦力になってチームに貢献したいと思います。応援よろしくお願いします。新年明けましておめでとうございます。オリックスバファローズの斉藤光輝です。今年のテーマは情熱です。ファンも熱くなるようないいプレーをしたいと思ってます。よろしくお願いします。新年明けましておめでとうございます。オリックスバファローズの漆原大成です。今年のテーマは挑戦です。何事にも挑戦します。今シーズンも応援よろしくお願いいたします。新年明けましておめでとうございます。オリックスバファローズの中田です。今年の目標は気合です。どの場面でも使ってもらえるように日頃から日々心を鍛えていきたいと思います。新年明けましておめでとうございます。オリックスバファローズの宇田川優希です。今年の目標は強い気持ちを持って試合以下を目指します。応援よろしくお願いします。新年明けましておめでとうございます。オリックスバファローズの近藤大輔です。今年はチームの戦力になれるように頑張りたいと思います。応援よろしくお願いします。新年明けましておめでとうございます。オリックスバファローズの伏見トライです。今年の目標は優勝です。去年は優勝できたんですが、最後日本一取れなかったので完全に優勝したいっていう気持ちで、今年1年また頑張りますので応援のほどよろしくお願いします。新年明けましておめでとうございます。オリックスバファローズの鶴見亮也です。今年の目標は支配下です。3年目なので、勝負の年ということで試合稼働力目指して頑張りたいと思います。応援よろしくお願いします。新年明けましておめでとうございます。オリックスバファローズの釣り獣医です。今年の目標は試合稼働です。自分がチームを引っ張っていけるように今年は頑張っていきたいと思います。応援よろしくお願いします。新年明けましておめでとうございます。オリックスバファローズの栗林孝太郎です。今年の目標は5階席です。5階席にバンバンホームラン打ち込めるように頑張ります。応援よろしくお願いします。新年明けましておめでとうございます。オリックスバファローズの太田亮です。今年の目標は進化です。今年は進化を遂げた大谷を見せたいと思います。応援よろしくお願いします。新年明けましておめでとうございます。オリックスバファローズ大下です。今年の目標は日本一です。去年日本一になれなかったので今年は絶対日本一になりたいと思います。応援よろしくお願いします。
新年明けましておめでとうございます。オリックスバファローズの行商です。今年の目標は気合です。気合を入れてしっかり試合に臨んで、みんなが活躍を願っていると思うので、その活躍に応えられるように頑張ります。応援よろしくお願いします。明けましておめでとうございます。オリックスバファローズの西村亮です。今年のテーマは、勝つです。今年昨年、25年ぶりの、リーグ制覇は果たしましたが、日本一には、一歩届かなかったので、今年は、日本一、その戦力になれるように頑張ります。新年明けましておめでとうございます。オリックスバファローズの北里です。今年の目標は進化です。去年よりレベルアップできるように頑張ります。新年明けましておめでとうございます。オリックスバファローズの佐野光大です。今年のテーマは成長です。少しでも成長した姿を見せれるよう、しっかり頑張って練習をします。